せな許せねえ。なんだかゾクゾクしてきたよ。お前さんの恨み晴らしてやったぜ。この銭にはな、一平恨みがこもってるんだ。お冬さらわれる初めの敵はゲインサスケ。こう世の中丸くちゃ人が迫って手が回らねえ。恨み晴らしてやるだけで手一杯だ。行くぜ。
覚悟を決めるがいい。ほれ。でも唱えるがよい。抜かるなよ、鉄。なんだてめえこそ。どうかこの恨みを。坊主は間に合っておるわ。ほれ。あなた、お掃除してください。リアクション。仕事に出陣。開始マークが出たらチャンスボタンを押せ。よう始め。念仏の鉄出陣。
初めの敵はレディーサスケ。湘南純八組では CR パチンコ必殺仕事人3の動画を毎日投稿しております。ぜひともチャンネル登録をよろしくお願いいたします。